皆さん、こんにちは。転ばぬ先の寺子屋、塾長のふみちゃんです。今回はですね、皆さんに花火を楽しんでいただきたいと思います。8月5日の淀川花火大会を撮影しましたので、ぜひご覧ください。結構上まで行くね。
はい、楽しんでいただけましたでしょうか。今回は以上です。またお会いしましょう。